何これ？なんかいつもと違う。ということで今回はタイピングランドをやります。久々にやりますね。何これ？タイピングを学ぶためのソフトだよ。ソフトしかないの？タブレットコンピューターにあるよ。キーボードじゃないと遊べないんだね。あ、立ち絵忘れてた。細かいことは気にせずに楽しもう。とりあえずやるぞー。カット。ここもむずいぞ。これ本当はガーシックス本人がやってるんだよね。めちゃくちゃメタ発言じゃねえか。何これ？これは、スペースだったの？クリア。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。